まあだからめっちゃ寒いわ。コホンコホンコホン、頭も痛いわ。太陽系どこにあるかしら。太陽系があったわ。かな。もう一回チャームを鳴らしてみよう。ピンポーン、ピンポーン。コキンちゃん、コキンちゃん。コキンちゃん、どうしたのかな。コキン姉さん、ごめんなさい。今日は体調が悪くて。それは大変ね。風邪をひいたの？熱でもあるの？咳は出てる？咳は出るし、体調が悪いから風邪ひいたかも。じゃあ私が手をおでこに当てて確かめてみるわ。ピタッ。すごく熱が高いわよ。病院に行ってアンパンマン先生から見てもらった方がいいかもよ。わかったわ。病院に行ってみるわ。じゃあ私が代わりにアンパンマン病院が空いてるか電話しておくわ。ピッポッパーのピ、ブルルルルルルル、ブルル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 。こんにちは、こちらアンパンマン病院でーす。こんにちは、ドキンちゃんです。コキンちゃんが風邪をひいたみたいなので診察お願いします。今日は午後5時まで受付をしていますので、それまでに病院に来てください。はい、よろしくお願いします。今日はアンパンマン病院空いているんだって。5時まで受付しているから、それまでに来てきてね。私はお部屋の掃除やお料理をしておくからね。ありがとう。何かあれば連絡してね。それじゃあ準備して病院に行こうと。コキンちゃんからさっき電話があって、コキンちゃん風邪ひいたんだって。診察の準備ができているから、診察室の前で待ってていてね。あ、その前に手の消毒をお願いします。ちょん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 。今日はどうしたのコキンちゃん。風邪をひいて咳が出るんです。熱は出てない？家の太陽系が壊れて熱があるか分かり
それではまず体温計で温度を測った後、簡単な診察をするよ。お願いします。赤ちゃんマン、体温計と聴診器の用意をお願いします。体温計と聴診器をご用意しました。アンパンマンの体温計、聴診器です。コキンちゃん、横にあるベッドに座って。コキンちゃん、体温を測るけどちょっと先っぽが冷たいよ。ピッピポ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 。コキンちゃん、温度が高いよ。 38.5 度もあるよ。高熱だよ。次に聴診器を使って体を調べていくね。ピピピピ。先生どうですか？問題ないですか？心臓などには特に問題はないみたい。お熱がちょっとあるみたいだね。次に口の中を確認してみるね。喉を大きく開けて。喉も特に問題なさそうだね。腫れている様子もないみたいだし。コキンちゃん、食欲はある？朝から食欲ないです。お熱があるし体温を下げる必要があるから今日は注射をするね。嫌だです。注射、注射をするとすぐにお熱が下がって食欲も出ると思うよ。何も食べないのは体に良くないよ。わかりました。痛くしないでください。コキンちゃん、まさか注射は嫌いなの？私強い子、注射嫌いじゃないもん。すぐに終わるからね。他の子供は注射が嫌いだけどコキンちゃんは偉いね。赤ちゃんマン、注射お願いします。先生お持ちしました。ありがとう赤ちゃんマン。コキンちゃん、今から注射をするからベッドに横になってもらえる？コキンちゃん、注射お尻にするからちょっと痛いかもよ。お尻に注射した方がすぐに熱が下がるからね。我慢してね。3、2、1、ブスー。いたたたたたたい。コキンちゃん、注射よく頑張ったね。先生ありがとうございました。コキンちゃん大丈夫かしら？病気は治ったかしら？電話してみましょう。ピポパのピ、プルルルルルル、プルルルルルル。コキンちゃん大丈夫？治療は終わった？ドキンお姉ちゃん、病院で治療が終わったから今から帰るわ。わかったわ。家の掃除が終わったから今から美味しい料理を準備しておくわ。コキンちゃんが好きな料理を作って待ってるわ。料理の材料はたくさんあるわ。コキンちゃんの好きな料理の材料はカニ、お魚、キノコ、トウモロコシ、アスパラ、ピーマン、人参。これを使って料理をするわ。
次に切ったお野菜を鍋に入れるわ。まず魚介類入れるわ。カニさん、お魚さん、次はお野菜を入れる。ピーマン、アスパラ、人参、トウモロコシ、最後にキノコを入れる。味付けシンプルに塩コショウと塩だけ。次にお水を入れるわ。これで15分くらいグツグツ煮込めば出来上がり。お鍋の蓋をして、あとは待つだけ。わー、コキンちゃんが帰ってきたよ。やっと到着したわ。キンちゃん、風邪治ったの？もう治ったよ。ありがとう、ドキ姉さん。もうすぐ美味しい料理が出来上がるから一緒に食べましょう。わーお、わいわい、ありがとう。早速食べてみるわ。楽しみ。わー、わあ、おいしそう。どうしよう、どれから食べよう。まずこのおいしそうなスープから飲もうか。ストップ。ごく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 。ドキンお姉さん、すごくおいしいわよ。そう言ってもらって嬉しいわ。じゃあ次、大好きなカニとか魚とか食べて食べて。はーい、食べましょう。もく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 。ドキンお姉さん、これ北海道産のカニでしょ。めちゃくちゃ美味しいわ。今日新鮮なカニ市場にあったから買ってきたわよ。ありがとう、ドキンお姉さん。ドッキンお姉さんが作った料理はとっても美味しいから、また作ってね。これで体調も良くなるはずわよ。私もそう思う。みるみるうちに力が湧いてきたわよ。ありがとうお姉ちゃん。